今回はネタバレありきなので、レプリカだって、恋をする、9話までを見てない方や、原作未読の方は気をつけて。さて最初に正直に言うと、亮のあの結末、自分は不幸とは思わなかった。どうも島岡です。ペットの味噌だよ。レプリカだって恋をする、が面白い。1話見た時点では、すごく好きになるか、嫌いになるかどっちかになりそう、って言ってたよね。そうそう。どっちだった？すごくではないが好きな作品だ。予想と違っていたが、だいぶ面白い。よかったね。派手な展開はないが、エピソードの積み上げが丁寧なので、小さな事件でもキャラクターと一緒にハラハラしたり喜んだりできる。ふむふむ。高校2年生の相川素直から生まれたレプリカの直が、クラスメイトの真田修也と仲良くなったんだが、実は修也も秋という名のレプリカだった。というのが作品の始まりだ。似た者同士だったんだね。そうそう。レプリカ同士、いろいろな葛藤がありながらも二人は恋に落ちるんだ。っていうか、レプリカって何？仕組みは不明だが、オリジナルが願って出現する、本人の分身だ。ふーん。自分は、素直と直の関係が一番気になっていたので、中盤からは、二人の関係を深掘りすると予想していた。ところが6話で、今まで関わりがなかった二人のキャラが加わってきた。正直、引き伸ばしにかかってるのかと思って、水を差された気持ちになった。その二人は、先輩の生徒会長、森鈴美と、その幼馴染で副会長の望月俊。直人明が所属している文芸部の存続のために、実績が必要なことを告げに来たんだ。この流れで文化祭で実績を作ることになる。つまり、文化祭イベントへの引き作りか、と、決めつけていたんだが、なんと、鈴見もレプリカだったんだ。3人目。まあ、二人いたんだから三人目がいてもおかしくはないが、ここに来て三人目を出すということは、世界におけるレプリカという存在自体に話が移ってしまうのでは、と戸惑ったんだ。規模が大きくなるね。違った。え？彼女は直人明二人に、レプリカの最後を見せるための存在だった。死んじゃったの？違う、亡くなったのは、オリジナルの意識不明だった鈴見だ。レプリカである亮の方は消えたんだ。消えた？全校生徒の前のステージで、亮が学園祭の締めくくりの言葉を述べているさなか。おそらく鈴見が亡くなった同時刻に、服だけを残して消えてしまった。5話で、レプリカは事故にあってもオリジナルが生きている限り、再出現できると分かっている。逆にオリジナルがなくなると、レプリカも一緒に消えることが今回の事件で分かった。自意識があっても、レプリカはあくまでオリジナルの産物。オリジナルがなくなれば、レプリカは消える。直人明は、自分たちの最後の姿を、現実として突きつけられたんだ。この後、直がひどく悲しみ嘆くシーンがあったんだが、ふと自分は、亮は割と良いレプリカ人生だったのでは、と思ったんだ。消えちゃったのに？彼女は、自分の存在意義に悩んでいた。自身よりオリジナルを優先する、レプリカの仕組みの違和感にも気がついていた。亮は幼少期に生み出されて、すぐに親からオリジナルと引き離されている。直人明よりずっと自己の意識は強かったと思うんだ。鈴見が意識不明になってから突然呼び戻され、何も知らない鈴見の代理をやらされて辛かっただろう。それが文化祭を通して、自分を理解してくれる仲間を得て、オリジナルの鈴見が自分のことを思っていてくれていた真実を知ることで、苦悩を消化できた。舞台の主役をやり遂げ、会長として最後の演説をしている幸福のピークで消えた。消えることができた。苦痛もなく、恐怖することもなく終えたんだ。正直羨ましいとさえ思う。でも、もっと楽しいことがあったかもじゃん。それも一理ある。レプリカの未来が悲劇的と決まっているわけじゃないから。残りの話次第では、亮が存在し続けてれば喜んだだろうな、って思えるかもしれない。けれど、自分だったら、先行き不明なレプリカという論な存在では、不安を抱えて辛い日々を過ごすことになる気がする。特にオリジナルが、意識不明のまま回復する兆しがなかったからな。かわいそうなのは、鈴見であり、鈴見の両親であり、旬であり、その他鈴見を思っていた人々だ。もちろん亮を慕っていて、その喪失感を味わった直や明もかわいそうではある。直と明の場合は同じじゃないぞ。二人はお互いを大切に思っていて、自分が消えた場合の相手の悲痛を理解している。お互いのために存在し続けたいと思うだろう。そして二人のオリジナルも二人の幸せを考えてくれる人物だと思う。妙にだって、そういう人ができたかもしれないじゃん。家庭で話せば、それはそう、だ。言っておくが、亮が消えてよかった、なんて思っていないぞ。不幸、とか、かわいそう、とは思わなかったって話だ。あの幸福のピークで消えた亮の結末は不幸だった、とは思わなかった。自分の中ではそう感じた。それだけなんだ。なるほどね。今回は、亮の件に焦点を当てたが、地味ながら良い作品なので、合いそうな方にはおすすめしたい。今回触れなかった、弘中律子という文芸部の後輩もとても良いキャラだ。
この後どうとでも展開できるので、いろんなパターンで妄想できてしまう。残り3話で着地点がどうなるか楽しみだ。レプリカだって、恋をする、9話の感想は以上だ。妄想パターンがいっぱいあるなら、一つくらい聞かせてよ。そうだな。ありえなさそうなハッピーエンドパターンで。オリジナルの素直と修也が結婚して、直と秋も一緒の家でみんな仲良く暮らしましたとさ、だ。わあそれいいね。都合良すぎだが、ハッピーエンドはいいよな。それでは、また次回。またねー。